広くてわかんない。今日も昨日と同じ服です。昨晩クタクタでホテルの様子を全く撮影できなかったので、せめてものホテル紹介をしているつもりです。 Okay? Yes. Thank you. チェックアウトできました。でホテル出て1分ぐらいでもめっちゃ朝ごはん屋さんとか、歩いてる人はまだいないけど朝ごはん屋さんとか街を掃除してる人とか活動してる人はいっぱいいます。まずは飲み物と、あと台湾で絶対食べたかったあるものを購入しています。ちなみに台湾は水道水は飲めませんが、街中の至る所に無料の給水器があります。無事にお茶と食べ物を買えたようです。めっちゃ熱々です。お茶の発泡と香辛料の中に漬け込んだ卵らしくて、日本のおでん的な感じで、衛生面気にする人は台湾人でも食べないらしいけど、どのコンビニでもあるくらいメジャーな卵らしいです。1個150円くらいかな。食べてみます。いややだ15分ぐらい待ってたんですけど、全く青にならない歩行者信号に出くわしました。多分故障だったと思います。台湾来たら絶対朝ごはん屋さん行きたくて、インスタで見たお店に来てみました。台湾はこうして紙にオーダーを記入して店員さんに渡すお店が多いです。 Google 翻訳のアプリでカメラ翻訳機能を使えば大体理解できるのでおすすめです。席にはストローやお箸、調味料が置いてありました。ついに来ました。念願の朝ごはん、大根餅とお米で作ったジュースとまんじゅうを頼みました。読み方は分かりません。大根餅はよく YouTube やネットで紹介されているんですけど、大根の味は全く感じなかったので、どのあたりが大根なのかは不明です。お皿にタレが乗っていて、そのタレがすごく美味しいので、これで大根餅が進みます。タレは甘じょっぱい感じで、塩味がちょっと強いかなって思います。このお米のジュースは豆乳と甘酒のいいとこ取りみたいな感じで、逆に言ったらどっちの要素も少なめなので、苦手な方にも挑戦していただけるかなと思います。これがちょっと気になったので買ったんですけど、角煮まんのおまんじゅうに薄めに焼いた卵焼きと、あと台湾のコンビニではおにぎりで絶対あるぐらいメジャーなんですけど、桜でんぶのお肉バージョンみたいなポロポロのお肉味の何かが挟まっているパンです。かなり食べ応えがあるので、この値段でこれ食べれるのかって感動しました。朝ごはん食べたので中世記念堂に向かってます。朝ごはん結構美味しいって聞いてたやつと、あとみんな頼んでたドリンクがあって気になったから、これ何って聞いたんだけど、英語伝わらなくて、私の英語が悪くて、とりあえずスモールワンって言ってちっちゃいのもらったけど、めっちゃ大きくて飲めなかった。ご飯も結構多かったから、飲み物はちょっとだけ残させてもらって、パンみたいなのはリュックに入れました。後で食べようかなと思って。
中世記念堂は兵隊さんの交代式を見たいっていうのと、あとなんかちょっと遅いかもしれないけど太極拳をやってるおじいちゃんおばあちゃんがめっちゃいるらしくって、飛び入り参加してみたいなっていうのと、あとなんかリスがめっちゃいて人懐っこいみたいなリスみたいなと思って、日本いたら見れないじゃないですか。なんでリスいるんだろうと思う。バイクの数がすごい。聞いてたけど思ったよりバイク歩道の信号に出てくるピクトさん、棒人間みたいなのがさ走ってんのよ、めっちゃで時間もカウントされて引かれないように気をつけます。このさガジュマルみたいななんか垂れ下がってる木、日本では多分見たことないけど台湾めっちゃある。日本じゃ見ない鳥がいる、かわいい。運転荒いのは数が多いのはもちろんなんですけど、気がついたのはバイクの速度がなんか犬いる。野良犬来てる来てる。めっちゃ運転してるいいのかこれで。着いたかな。これでしょ。これ中世記念堂、こっちどっち。広いなぁ。中世記念堂自体が9時から開くみたいで、あと、1時間ないぐらいあるから、それまで散策、どこでやってるんだろう。少林寺拳法じゃなくてなんだっけ、太極拳。中世記念堂って書いてある。あっちもう上のところにこの四万十やな。ということで9時の開館までに中世記念堂の周りをブラブラしてます。同じように開くの待ってる方が結構いました。階段の段数がかなりあったので結構見晴らしはいいなって思います。台北は曇りが多いらしいので天気はあいにくなんですけど、大きな建物とね歴史を感じながら天気のことはどうでもよくなってました。で待ってたらついに兵隊さんのね9時交代ではないんですけど式が始まりました。これがここほぼ最前列で待ってたんですけど、この後に手前の赤いテープまで行けるみたいで知らなくって、一番かっこいいのにまさかの最初が撮れてないっていうことに開始5分ぐらい経って気がつきまして、もうめちゃくちゃカメラ構えてたのに超恥ずかしかったです。でも一応こうしてほとんど最前列撮れたので、皆さん交代式見たい方は開始の30分前ぐらいにスタンバイしましょう。
太極拳やってるけど参加するのちょっと参加できそうな雰囲気じゃなかった。カラオケしてるおばちゃんたちもすごいしかも踊ってるの歌ってないしかわいいいいな台湾。もともと好きだったけど来てみたらもっともっと好きになりました。めっちゃいい街まだ台北しか行ってないけど今日の夜からカオシェン高雄に行くので今から台湾か台北かどっちかの最古のお寺龍山っていうお寺があってそこに行きたいんですけど歩くのはちょっと遠くて電車もちょうどいい感じのがないのでバスなんですけどなんか台湾のバス結構運転荒くて酔ったりこけたりするらしくてどうしようかなと思ってなんか人がいたら聞いてみようかなって思ってます。行ってみます。15分後ぐらいにバスが来るからもう乗っていくことにした。でも日本でも福岡と東京とか大阪とかでバスの前から乗るか後ろから乗るか乗ったところから同じところで降りるのか逆から降りるのかみたいな違うのに台湾バスの乗り方も分かんないしピッてするカードも私は買ってないから小銭がなんかお釣りが出ないみたいなこと聞いた。どうしよう調べよう。なんか前から乗るか後ろから乗るかがバスによるって書いてあってわかんないや。あれだ海外で乗り物に乗るとき一番難易度高いのってローカルバスだと思うんですけどなんとか乗れました。台湾のバスが日本のバスと比べて運転が荒いっていうのは言われてみればそうなのかなっていうくらいでした。ついに龍山寺に着きました。ここは台北最古のお寺みたいで結構な観光客の方が来てました。多分観光客じゃなくてこのお寺を信仰してらっしゃる現地の方もたくさんいました。事前にネットで回り方を調べたので順序通りお寺の中を回っています。ちょっとルールが難しい台湾式のおみくじもやってみました。お守り買いました。じゃあ今からどこ行こうかな。お土産とか見たいので買い物できるとこどっか行きます靴が臭かったんで買いたかったんですけど問屋みたいなところでめっちゃ可愛い靴と T シャツ見つけてめっちゃ粘ったら値切ってくれました主人に内緒ねみたいな感じでゲット。カンゴールの靴買いました。可愛い。ここは読み方がちょっとわからないんですけど左上にね現在地の名前全部振ってるので確認してほしいんですけどなんかドライフルーツとか香辛料とかをたくさん売ってあるローカルな感じの市場なんですけど多分その雰囲気が受けて観光客向けに雑貨屋さんとかお土産屋さんもあるっていうちょっと長めの通りです。ちょっと曖昧なんですけど確かドライフルーツは検疫の関係とかで
持ち帰れないか持って帰れる量が決まっていたので、ちょっと怖くて購入しませんでした。こういうお茶屋さんとかも結構あったので、お茶好きな方とか台湾らしいお土産探してる方にはいいと思います。一本道行ってて気になった市場ってとこ入ったら、現地の人ばっかりいるご飯屋さんがめっちゃある迷路みたいな建物の中で、出てきたら場所が分かんない。足がめちゃめちゃ疲れたんでマッサージ行ってます。いや、マッサージ行くんじゃなかったのかよって感じなんですけど、マッサージ屋さんのすぐ手前に行きたかったご飯屋さんがあって、マッサージ終わってから行くと昼営業終わって次2時間ぐらい夜営業待たなくちゃいけなかったので、あんまりお腹空いてないんですけど、ご飯食べに入りました。ご飯いっぱい食べた後のマッサージの方が気持ちいいかなって思って。空心菜は日本で2回くらいしか食べたことないんですけど、多分ね、中華料理らしい油がベースの味付けで、シンプルなんですけどすごく美味しかったです。小籠包がこのお店が名物になってるウーロン小籠包で、多分ウーロン茶の茶葉を使ってるのかな。ウーロン茶の味だってはあんまり思わなかったんですけど、やっぱほんまの美味しいって言われてる小籠包ってこんな味なんだって感動しました。すごく肉汁が溢れてて、汁を味わうってこういうことかなって。でこの横におばちゃんが2人いたんですけど、なんかね、カメラ撮りながら一人で食べてる女、多分それか私の動きが怪しかったのかわからないんですけど、かなりガン見されてて、無視して食べましたけど、一人旅はこういうことがありますね。なんか日本だったらちょっと変わってる人とか珍しい人に好奇心のまま目を向けるのって失礼みたいな感覚があるから、結構みんな見るとしてもチラ見で気づかれないようにみたいな感じだと思うんですけど、海外行くとそういうのがあんまりないので、変な動きしてたり変わったことしてるとかなりしっかり見られます。それで小籠包も空心菜炒めも本当に美味しかったんですけど、量がね多くって、小籠包はハーフサイズがあったので6個入りのハーフを頼んだんですけど、空心菜炒めはミニサイズとかがなくって、お腹いっぱいだからちょっと少なくしてほしいって言ってたんですけど、これが少ないのか私の英語が伝わってなくて減ってないのかわからないですけど、かなりね大盛りで、でも本当に美味しいから、もうお腹いっぱいじゃなければ全部食べたいし、持って帰れるなら持って帰りたいなってくらいだったんですけど、ちょっと食べきれなくて少しだけ残しました。いやもう本当この編集してる時に今目の前にあれば書き込むのになっていうくらい美味しかったです。また食べたいです。私日本にいる時は旅行以外は基本家にいて、あんまりご飯を食べないので、旅行に向けて胃袋を大きくしたつもりだったんですけど、いやあんま入らなかったですね。めっちゃ食べました。ずっと台湾に行ったら絶対行きたかった足のマッサージに行けます。マッサージ屋さんの中でもちょっと高級らしいんですけど、せっかくならね、ちょっとね量が多かった。お腹いっぱいだからちょっと少なくしてって言ってたんですけど、小籠包はハーフにして、空心菜炒めは少なめにしてって言ってたんですけど、ここっぽいな。台湾に何店舗かあるフロー松、ここですね。この浮いてるやつが入浴剤みたいなやつで、 4,5 種類から効能に応じて選べるらしいんですけど、私選ばせてくれなくってポイって入れられたから
選びたい人はこれって言った方がいいのかもしれないです。足湯使ってる間にめっちゃ肩とか首のマッサージしてくれました。めっちゃ気持ちいい。今まで行ったマッサージで一番気持ちいいかも。なんかサロンパスの匂いのオイルをつけてマッサージしてくれました。マッサージ終わりました。なんか終わったらこの漢方ゼリーみたいなのを食べれるって聞いてたから楽しみにしてたんですけど、このね蓋が開かなくて、台湾はまだマシなんですけど、海外あるあるとして包装がね開けづらいっていう、この付属の蜂蜜をたっぷりかけていただきます。私比較的何でも食べれるので苦手なものが多い人には参考にならないかもしれないんですけど、特にね漢方ゼリーっていうから臭いのかなとかそういうのは心配しなくて大丈夫です。美味しいかって言われたら微妙なんですけど、まずくはないです。マッサージ終わって軽くなった足で中山地下街から台北駅まで歩いて行ってます。新幹線を取ってるのでこれでカオシャンに移動します。飲みたかったタピオカを最後に飲んでね。あっという間に1時間40分くらいでカオシャンに着きました。そしてここが世界でなんと2番目に美しいと言われる駅、美麗島駅です。1番はどこなんでしょうか。コメント欄でご存知の方いたら教えてください。美麗島駅到着しました。疲れた。旅行動画といえばルームツアーなんですけど、バックパッカーには紹介する部屋がありません。ドミトリー着いたので準備してから良い外国人みんなホットパンツだから脱ぎました。電梯门关了。电梯阻挠，电梯上下。台湾は治安がいいので夜まで遊べるんですけど、その利点を最大に生かすためにもやはり夜市の近くの場所にホテルを取るべきですね。夜市入り口っぽいです。お菓子の時のゲーセンが1日目の台北で身に染みたくせにやっぱり楽しくってゲームやってみたくなってます。台湾は1個だけ不満があるとすれば、あとはもう完璧なんですけど、その1個だけの不満っていうのがね、ゲーム線が渋い。日本だったらアームが緩くて持ち上がらないとかですけど、台湾は掴むくせにもっと遠くに投げるから、やればやるほど遠くに行くっていう、もう謎のね、何でも食べればいいんですけど、やっぱりお腹があんまり空いてないっていうのと、もう空心菜炒めの時からあんまり空いてなくて、せっかく限られた胃袋の中に収めるならやっぱね美味しいものがいいなということで人が並んでるような屋台を探してるんですけど、台北と違ってやっぱり人がそんなに多くないから並んでるなみたいな夜市はあんまりなかったです。なんだあれ。台湾ほんと猫いないけど犬は結構多いですね。両替機が壊れてて両替できなかったらおじさんが
両替してくれたけど、私のこと台湾人だと思って中国語台湾語で話してて、日本って言ったらめっちゃ笑ってた。もう一回やります。私日本で一回もトルコアイス屋さん見たことないんですけど、まさかの台湾で遭遇しました。でやり方が日本でツイッターとかでよく見るのと全く一緒で、トルコアイス屋さんってバンコク共通なんだなって思って受けて、ここで20分ぐらいずっと見てました。めちゃめちゃ面白かったです。こういうのを面白がれる大人でありたいですね。そして高尾名物のパパイヤミルクを飲みます。めっちゃゲーセンで散財してしまったので、もう夜ご飯これだけ。高尾といえばパパイヤミルクって聞いてたので飲んだんですけど、めっちゃ甘い。パパイヤって多分食べたことないけど、なんか売りっぽい。これ編集中もまた飲みたくなってるんですけど、飲めば飲むほどうまいなーって感じで、コメントは売りっぽいって簡単に言ったんですけど、すっごい甘いメロンミルクみたいな。でもメロンの青臭さは少なくて本当美味しいです。妹へのお土産にしたくてめっちゃ頑張ってたけど、めちゃくちゃ使っちゃってもう取れそうになくて、そしたら店員さんが助けてくれました。よかった、無事に取れました。ご視聴いただきありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。